美的センスっていうのを大事にすることも意識しています。仕事のクオリティが上がったりミスを防げると思っているので大事にしています。 AWS を触りまくれるところっていうのがサーバーワークスの仕事の面白さなのかなって思っています。まずサーバーワークスに入社する前にやってたことなんですけど、インフラエンジニアとしてオンプレにあるサーバーの構築と運用を行っていました。サーバーワークスに興味を持ったきっかけは、前職にいた時からクラウドっていうキーワードをよく耳にするようになって、自分でこう調べていくうちに AWS を知りました。でそしてさらにこう調べていくうちに AWS を専業でやっているサーバーワークスを知ってっていう感じです。で入社の決め手は、プレミアコンサルティングパートナーだったことと、AWS を月2万円まで、使わせていただけるって、制度があったことで、あとは面接でサーバーワークスの社内を見たときに何か温かみを感じて、何か肌感覚で、私サーバーワークスに合ってるなっていうのを感じたので、入社することを決めました。ちょっと見学させていただいたんですけど、その社員の人の雰囲気とかですかね、そういうのがなんかいいなってのを感じました。普段は大規模に AWS 利用しているお客様に寄り添って AWS の導入のご支援から構築運用を行っています。ただ今は別の案件をやることがに時間をかけることが多くて、テラフォームのコードを書いていることが多いです。日々新しい技術に触れられることですね。IT 系って移り変わり激しいと思うんで、その分日々のキャッチアップは大変ではあるんですけど、サーバーワークスの良さなんですかね、新しいことを取り組めるっていう環境があるので、そういったところが仕事の面白さだと思っています。 AWS だと毎日アップデートがあるので、それを見たりとか、あとは、IT 系の技術書みたいなのを購読している感じです。自分が伝えたいことをちゃんと相手に伝えられるように文章であったり話の組み立てをするようには意識しています。相手が何を伝えたいのかわからないとストレスに感じると思っているので、そういったことをお客様はもちろんのことを一緒に仕事をするメンバーに与えないようにしないとなっていうところは思っているので心がけています。そういうコミュニケーションを心がけていることで、より良い人間関係で築けていくと思うので、そういう人間関係築けていくとさらに仕事をする上で自分にプラスになると思っているので、そういったところは心がけているつもりです。事前準備をしっかりすることです。会議であれば事前に話すことをまとめて話す内容をイメージトレーニングしたりしていますし、作業であれば事前にやれる範囲で検証をやって手順を整備するっていう、当たり前のことではあるんですけど、事前準備は大事だなって感じているのでやっています。事前準備って他のトップエンジニアの方も話していたところがあると思うので、変化球とかではないんですけど、ちょっと別の角度から一つあるんですけど、美的センスっていうのを大事にすることをも意識しています。トップエンジニアに選ばれている佐竹さんが美的センスを大事にしているなと思ってて、でかつ美的センスもあってそれを見習っています。で美的センスって何かっていうと、例えば構成図書くにあたって図形の縦横の並びが揃っているとか、図形同士の間隔が同じかっていう、細かいところを、気づける、もしくはこう気持ち悪いと思うかがやっぱ美的センスによるのかなって思っています。で美的センスがあると、仕事のクオリティが上がったり、ミスを防げると思っているので、大事にしています。美的センスがある人がまとめた資料って、綺麗で見やすくて分かりやすいと思うので、そういったところで、仕事のクオリティが上がると思っています。ミスを防げる理由なんですけど、美的センスとちょっと違うかもなんですけど、作業をしている時に、構成図の少しのズレと、同じような感じで違和感を多分敏感に感じ取れると思うので、ミス
をまあ事前に防げるんじゃないかなっていうふうに考えています。私もまあまだまだではあるんですけども、大事にしていきたいなとこれからも思っています。何か言われたら一応イエスマンでは言おうかなっていうのは、まあ、自分ができる範囲では思っています。なんか仕事これやるって言われて、なんか断った時があったんですけど、なんかやっとけばよかったなっていう後悔を何度か感じたことがあったんで、その時私が断ったら別の人がやってやることになって、で、その人がやってるところを見て、何ですかね、成長する機会なんか逃したなっていうのを感じて、イエスマンで言おうってのは思ってはいます。まあ、これは AWS を触りまくれるところっていうのが、まあ、サーバーワークスの仕事の面白さなのかなって思っています。サーバーワークスに入ったらやっぱ嫌でも AWS 付けになるので、 AWS 学びたかった私からしたら、まあ、日々結構毎日ですね、サーバーワークスの仕事っていうのは面白く感じています。いいところは、社員が育つ土壌があることかなって思っています。例えば私の入社の決め手でもの一つでもあるんですけど、 AWS の検証ができるように社員一人一人に月2万円まで払ってくれる制度が、あるので、そこがいいなと思っています。で、私結構新しいサービス触るときはとりあえず触ってから理解深めていくので、まあ、月2万円まで払ってくれるって制度は大変ありがたく感じています。で、あとはまあ分からないことを聞けるスラックのチャンネルがあったり、まあ、技術が好きなエンジニアが多いので、いろいろと丁寧に教えてくれる人もいますし、そういったところがまあ社員が育つ土壌があるなって、まあサーバーワークスのいいところだと思っています。 AWS やりたいとかそういうぐらいしか持ってなかったんですけど、なりたい人物っていうのは結構いて、で、今はサーバーワークスにはそもそも私の目標となる人がたくさんいるんですけども、その中でまあ一緒に仕事をしたことがあってすごく尊敬してて、まあ、目指しているのは、まあ、さっきの話でもなんか登場したと思うんですけど、杉村さんと、佐竹さんです。2人はやっぱり仕事のスピードとか品質技術とか、まあ、全てがすごいなっていうふうに感じてて、一番やっぱお客様からの信頼が実在だと感じているので、あんま感じています。私もなんかエンジニアやる以上はこの二人ようなエンジニアになれたら最高だろうなって思っているので、この二人を目指しています。佐竹さんはそうですね、まあ、仕事家でスピードがすごい早いですね。お客さんの返信とかも気づいたらなんか佐竹さん返信してるみたいな時もあって、そういう仕事を取り組む速度感が段違いだなっていうのは感じているので、まあ、そこは見習いたいというか、はい、尊敬している部分です。杉村さんは、まあ、仕事、私個人的にもパーフェクトヒューマンだなと思ってて、仕事をできるのはもちろんなんですけど、人間としてもなんかすごい人だなっていうので、私が一緒に仕事をした時、サーバーワークスに入社入りたてっていうこともあって、結構 AWS の技術とかも分かんなかったんですけども、そういう時でもなんか優しく、多分杉村さんからしたら当たり前のことを私知らなかったんですけども、それに対しても優しく丁寧に教えてくれてって、まあ、いただいたので、そういうところで、まあ、この人、人間としてもすごいなっていうのも感じました。で、私もそうですね、そういう人間になりたいなっていうのは思っています。